番です。ダイソー330円グライダー3倍体ですけれども、前回の、調整でね、これで多分ね、上空いけるんじゃないかなというふうに思いましたんで、今日はね、何度目だ本当に、琵琶湖にね旅立たせようというふうに思います。それでは準備していきます。最後の最後で、墜落です。取ってきます。でもやっぱりね、スロットルをちょっとでも弱めたらね、急に右旋回しますね。というまだやっぱ反動トルクが足りてないのか、そういう課題があるみたいです。はい、本日とりあえずジエンドなんで、また、ビデオを見たりとかして、次回に備えようと思います。以上です。ではでは。